それからしばらくして、つかお前洋館の方はいいのか、図書館の仕事は。僕としては早乙女先生に教えてもらった住所をもとに、カオルくんの家へと言ってきた。カオルさんな。話によるとカオルくんは北にから三田村へと名前を変えているらしい。向こうってこと？それは町の住宅街の一角にあった立派な家だね。確かカオルくんはだからカオルくさんだろ。その年、お本当だよね。いや頑張ったんじゃないの。その年で一戸建てを持っているとは。父親がかなりお金持ちだった。いやつか向こう売りじゃないのか三田村って。それともカオルくんの努力だろうか。さあカオルくんに会ってみましょう、ヨウが言った。うん、カオルさんな。だからしかし僕は気の進まない返事をするのがやっとだった。なんだか気が進まない。もともと図書館に現れた女性のことを調べていたはずなのに、いつの間にか事態が思わぬ展開になってきた。これもうやってることから探偵ナイトスクープなんだよこれもここに来るまでカオルくんの過去についていろいろな話を耳にしてきた、うん、もしあの女性が幽霊、いや絶対あれ OBK ですよ。あれはもう 1OBK ですよ。あの館、うん、お化け一人ですよ多分カオルくんの母親である。そうそう、北に花江さんであるということになる。そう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 、そういうことよ。あれ、え、北に花江さんがお母さん。じゃああの本を寄贈したのは誰。あのさっきの施設に本を置きっぱなしだったってことかな。え、誰が寄贈したのじゃ。まあ、本人に会えばわかるか。あとはこのままカオル君に会って確かめさえすれば。しかしこのまま調べ続けていいのだろうか。ここから先はカオル君のプライバシーに関わる問題だ。いくら真相を知るためとはいえ、もしかしたら僕たちは知る必要のないことにまで首を突っ込んでいるんじゃ。急にそんな考えが頭をよぎって僕は家の前でしばらく立ち尽くした。とにかく行ってみましょうよ。そうそう、聞いてみて、やめてって言われたらやめればいい。せっかくここまで来たんだから。だってそういうさ、自分も被害者じゃないけどさ、 OBK 見てるわけだから、そう、こういう女性が来ましたよって言うだけでもね、面目はありますよね。その真相を知るに値する理由だと思っていいんじゃないはい、僕の様子を見て陽が励ますように言った、うん、そうだな、考えていても仕方ない、うん、とにかく行ってみるしかない、うん、僕はなんとか覚悟を決めるとゆっくりと目の前にの家へ向かった。うわ立派だな。僕たちは門をこぐって玄関の前に立った。いよいよカオルくんだろうな。どっくんどっくん、僕はごくりと息を呑んだ。ヨウの方を見るとやはり緊張しているようで固い顔をしている。さすがのヨウもいつも結構吉田ヨウさん、あのなんか にぎやかな女の子だからならしいからないつも通りにとはいかないようだ。じゃあ行くよ。僕は覚悟を決めるとインターホンを押した。ピポーン、何の反応もない。やっぱり誰も出てこない。留守番、留守なのかな。間違えた留守なのかな。そうみたいね。僕の言葉に要は肩をすくめた。つってパッて後ろ向くと、これね、あの家の人帰ってきてるんだ。これ誰だってなってるんだ。これ参ったな、留守ということを考えていなかった。どうしようか。うん、そう言われても留守じゃねえ。そうだな、留守じゃどうしようもない。苦労してここまで来たけど、これは日を改めて出直すしかなさそうだ。出直そうか。そうね。僕たちは仕方なく元来た道を引き返そうとしたその時、あ、出てきた出てくるタイプの方だった。あ、すみません、ちょっと手が離せなかったもので。ん？その時突然ドアが開いて若い女性が現れた。女の人多いなこのゲーム。25歳くらいの品のいい若奥さんという感じ、いった感じの女性俺より年下若奥さんなの25歳でこれ三田村あの夫人じゃないのか。その女性は僕たちを見るとニコニコと笑顔を浮かべている。お姉ちゃん、何かご用でしょうか。その女性の声に僕は割り返った。北谷薫さんはこちらにおいでですか。僕は慌てて言った。北谷ですか。はい、あ、はい、こちらが三田村さんというのは分かっているんです。だけど北谷薫という人を探していたらここにたどり着きまして。北谷、やっぱりね、北谷薫は主人ですけど。女性は戸惑ったように言った。よかった、
でもこのね、あの香織ちゃんの本持ってきただけでもね嬉しいと思うよきっと、うん、それ言えば全然入れてもらえるよ。つかそれにしても立派な家だなこれ、片付いてるし、これ観葉植物あるよこれ、スリッパ入れるやつあるし、これだ観葉植物のあのこの名前の札までこれ刺し、ああちげえなあれあれ栄養のやつだこれよかった、やはり香織君ここに住んで いたんだ。確か、あ確か主人の奥さんの名字が北にだと聞いています。うん、お母、やっぱそうなんだ、お母さん三田村というのはお父、ああそういうことね、あの山岡四郎みたいなことね三田村というのはお父さんの方の名字なんですよ、女性が言った。なるほど、こんな親切には答えないよな、あの今の こんな親切な調子では初対面の人には答えないと思う。なるほど、父親に引き取られたんで名前が変わったのか。それで主人に何か、女性は聞いた。ええ、実はこの本についてご主人に お伺いしたいことがありまして。ヨウが言った、あ、まじヨウが言った、うん、ここにご主人の名前が書かれているんですけど、いや、フミエさんっていうの初めて名前聞いたけど、要はフミエさんに、表紙の裏のサインを見せた。結構ずんぐりした格好してんなこの人、外羽で、俺と同じで外羽だなこの人あら本当だわ、でもそれが何か。表紙の裏に名前を見つけ、女性は戸惑ったような様子だった。なんと説明すればいいんだ。いや、正直に聞けばいいじゃない。うん、正直に事情を説明した。僕たちは図書館のものでして、まあ、要は何もしてないけど、この本の持ち主を探してるんです。それでここにお邪魔した次第で。まあそうでしたか、それはご丁寧に。そう言いながら女性は頭を下げた。 よかった。あ、主人が戻りましたわ。その時女性が嬉しそうな顔をして門の方に目を向けた。あ、後ろに来てる、来た、カオルさん来た。お、シュッとしてるな、これはバキバキの商社マンですね、これ。もう5000万プレイヤーぐらいじゃないこれ女性の視線を追うと、一人の男性がこちらに向かってくるのが見えた。きっちりとスーツを着込み、少しも隙がないスタイルをしてる。わー、やっぱね、頑張って家建てたんだよこれ、カオルちゃんが。すごいね、これがカオルくんの今の姿か。いや、三田村さんと言うべきかな、カオルくんって言ってそれにしてもまさか10歳の子供が出てくるとは思ってなかったけど、想像していた印象とまるで違っている。おかえりなさい。うん、何時頃これうん、ただいま、ふみえ。女性の声に三田村さんが答えた。うん、この人たちは、僕、玉野浦と言います。野々宮図書館というところで蔵書の管理をしているものでして。僕は慌てて頭を下げた。おお、それが何か。三田村さんは平然と答えた。実はこの本なんですが、ご覧になったことありませんか。実はこの本なんですが、ご覧になったことありませんか。要は三田村さんに本を見せた。古い本だということはわかるが、見覚えはないな。三田村さんは本を見ながら言った。まさか。これは確かに三田村さんの本だと思うんだけど。僕は。間違いないと思いますがっていう言い方あんま良くないね。この言い方好きじゃないね。いろいろ調べてみたところ、三田村さんのものとお聞きし、あの、と伺いましたが、どうでしょうかっていう聞き方をしてほしいが。間違いないっていうか、これメールとかで、これ会社であんたね、ダメ、まあ、でも、まあ大学生だからしょうがないか。じゃあ1にしよう。消去法で1。このサインは三田村さんのものじゃないですか。僕は三田村さんに表紙の裏の香るというサインを見せた。あ、そっか、そこまだ見てなかったんだ。あっ、で、その途端、三田村さんの顔がさっと青ざめた。なんだ。それは驚くほどの香りだった。私のじゃないね。三田村さんは必死に平静を保ちながら僕に言った。しかし、今の様子はただごとじゃない。僕は、本なんか好きじゃなかった。こんな本にわざわざ名前なんか書かない。でも、
一体、君は何のためにこんなものを持ってきたんだ。売りつけるつもりなら私はそれほど甘くないぞ。すると突然三田村さんなんだこのこの鑑定団のこの鑑定中の BGM みたいな、めっちゃ注目の鑑定結果は CM の後でになってるもん。すると突然三田村さんは声を荒らげた。なんだ僕は何起こってるんですか。僕はびっくりして言った。うるさい、私を脅迫するつもりかと言ってるんだ。三田村さんは顔を赤くして叫んだ。脅迫だなんて、もう帰ってくれ。三田村さんはさらに怒鳴った。玄関先では怒る夫を奥さんの文江さんが心配そうに、本当だよね、見つめて、今度はよそ者来て、わかりましたよ。僕はわけのわからないまま、しぶしぶカバンの中に本をしまった。なんだよ一体。僕はムカムカしない、いや、これはね、誤解を解くという方向に俺は持っていきたいんだけど、これは、いや、ちょっと一回話聞いてくれっつって、誤解を解く方向に、ごめん、今なんかね、なんかだったのかもしれないけど、今ね、バツボタン押して飛ばしちゃった、ごめん。え、待って、電車で移動しないといけない距離だったの。カオルさんの家、僕たちは、奥根里行きの電車に乗り、窓から外を眺めていた。いい風景、稜線が見えるよ。三田村家を後にした僕たちは、これ以上調べて回る気にもならず、図書館に戻ること。ようも来るの。苦労して三田村さんに会うことができたものの、結果は散々だったな。まさかあれほど激しく拒絶されるとは思いもしなかった。突然電車の中の話題は今日の出来事についてだった。あ、当然か、ごめん。なんか怪しいわよね、あの態度。ヨウが腹立たしそうに言った。腹立たしそうな吉田洋さんもたまらねえな。そうだな、まさか怒り出すと思わなかったよ。僕は旅にだんだん主人公の声が低くなってくる。何か後ろめたいことやってるのよ、そうに決まってるわ。なんだろうね、全然今んとこさ、あの何、パズルのさ、あの角のピースしか、今角のピース4つぐらいしか与えられてしかない気がして、全然繋がらねえんだけど。まあそこまで決めつけるのはどうかと思うけど、それにしても奇妙な話だった。三田村さんはどうしてあんなに怒ったんだろう。僕は考え込んだ。もしかしたら、まあこれだよな、昔を思い出したくないのかな。ひょっとして施設にいたことを隠し、あれか、奥さんと結婚したのも何かそういうあれがあるのか。なんかその自分の生い立ちを隠しながらやってるのかもね。その何、その多分商売もうまくいってるんだろ、仕事、仕事においてもそうだし、奥さんもそうなんじゃない。そういえばあの怒り方はなんだかショックから立ち直ろうとする強がりみたいな感じもする。まあ確かに、あの本は三田村さんのものだと思うんだけどな。僕はように言った。だって適当に薫を探していたわけじゃない。いろいろ調べていって三田村は薫にたどり着いたのだ。そうね、普通ならそれは私のだ、懐かしいなって笑わせるのに。まあそうだよね、むしろさ、これ持ってきてくれたんですかっていうのはさ、我々は期待してたわけだ。要は首をひねった。それがわからないんだよな。結局あの女性の正体はわからないままだ。絶対 OBK だ。とにかく図書館でもう一度考えてみようよ。今日は分かったことの今日分かったことの中に何か真実が隠されてるかもしれない。おお、なんかその脇役っぽい仕事するね。よう来てくれるんだ。あ、これ俺のあれか。とにかく図書館でもう一度考えてみようよ。今日分かったことの中に何か真実が隠されてるかもしれないよ。そうね、教えて考えたら何か分かるかもしれないわ。ようはなずいた。僕たちが図書館に着いたら、もう夜の闇が辺りに広がっていた。夏で日沈んでる、ってもう8時ぐらいかな。図書館は相変わらず僕を脅かすように立っていた。僕を脅かすようになんだ。僕らじゃなくて、あの女性のことをずっと考えていたせいだろうか。なんだかいつにも増して恐ろしい場所に思えてならない。ヨウと一緒に戻ってきたものの、やっぱり怖い。いやでもヨウちゃんが一緒なら全然余裕よ。
これだな。あの女の人が出てきたらどうしようか。用が一緒なら心強い。思わず、だってさ、こんな吉田洋さんが一緒だったらきっと主人公も強くなれるよ、うん、何かあっても OBK も倒せるよきっと。あの女の人ができたらどうしようか。僕は思わずブルッと触れた。目の前の不気味な様子はあらぬ恐怖を呼び起こす。これはね、だってもうなんかナイトメアビフォアクリスマスの家みたいになってるもんこれ。変なこと言わねえよ。弱むっとしたように言った。その目にはかす、かすかに恐怖の色が浮かんでいる。やっぱり夜も怖いんだ。僕は意味もなくほっとした。とにかく中に入りましょうよ。外にいても仕方がないじゃない。ヨウが言った。そうだな。僕たちは歩き出した。立派だな。僕たちは玄関の前と、これね、ネクストコラージーンとの門だよね、これね。あ、違う、あのアイキャッチのバシャーンってなるやつね。ネクストコラージーンって、うなじゅーってね。もう犯人決まってるじゃないかって、ね。僕たちは玄関の前へとやってきた。早速鍵を取り出そうとポケットに、お、落としたかもしかして。先に入ろうよ。ん？すると陽が先に扉へと近づいた。ああ、ちょっと待って、今鍵、もしかして鍵開いてる。僕は陽を酔い止めようとした。開いてる。しかし扉は低い音とともに開いた。ゆっくりと開いた。なんで、なんだ、開いてるじゃない。陽が言った。あれ？おかしいな、なんで鍵開いてるんだ。おかしい、出かけるときに確かに鍵をかけたはずなのに。の、どういうことだ。どうしたの？ああ、いや、ドアが開いてるはずはないんだけど。僕は首をかしげた。もしかして田所さんがいるんじゃない？だけど、電気ついてないじゃないか。あ、そうだな。外から見た限りでは図書館から明かりは見えなかった。田所さんが いるのなら電気をつけているはずだ。まさか幽霊じゃないだろうな。僕の頭の中を不気味な思いがよぎる。とにかく入ってみよう。僕は思い切って扉に手をかけた。ギギー。うわ、クーラー。中に入るとホールは暗闇に包まれていた。炭の濃い影が闇の流れかすかに陰影を伝えている。これ陰影でいいんだよねこれね。僕はその光景を目にして、前にして思わず息を飲んだ。とにかく早く電気をつけなくちゃ。スイッチは、僕は手探りで電気のスイッチを下げると、電気をつけようとした。あれ、でか音、どうなってるの。うわー、停電してる、ブレーカーが落ちてる。どうしたの、電気つけてよ。それがつかないんだよ。僕はおろおろしながら言った。なんでして、どういうこと。だ、わからない。さっきからつけようとしてるんだけど、だがいくらスイッチ入れてみてもホールの照明つかなかった。おかしいな、昨日の夜はちゃんとついたのに壊れちゃったのかな。早く何とかしてよ。ヨンが叫んだ。そりゃ僕だって何とかしたいけど。ナウローニング。その時かすかに何かを倒したような音が僕の耳に飛び込んできた。バシャーン。何今の。ヨンは不安そうに僕を見た。わからない。奥の方から聞こえてみた、聞こえてきたみたいな。これ待って、キャプチャーソフト仕事してくれ。音がドゥルルーン。その時また音がした。いや、やだ、何かいるのかしら。おお、怖い BGM になった。要は震えながら言った。なんだかまずい雰囲気だ。いや、やっぱり何かいるのか。この音といい、停電といい、ただことじゃない。もしかしてポルターガイスト。僕はわあ
これは一緒にいた方が絶対怖いし一緒に見に行かない？僕は用に行った。え、私も行くの？だって怖いし。だって怖いじゃないか。え、とか用も一人で置いてかれたら怖いだろう。いやよ。僕は激しく首を振った。用は激しく首を振った。見ると用はカタカタと小刻みに震えていている。そんなとほほ間抜けだな僕は泣きそうになった。僕らって怖いのは同じなのに。ここはやけくそですかね。でもこれは命に関わる問題ですよ。絶対一人で行ったらどっちかどうにかなっちゃうよ。二人で行った方が絶対いいってさ。ようバカなのやけくそ。一人で行くんだろうな。まあそうだよな、この流れだと一人で行かせようとしてる流れだよね。やけくそだな。ああこうなったらやけくそだ。音の状態を突き止めてる。どう見てもようは一緒に行けるような状態じゃない。やっぱり僕は行くしかない。これでも男だしな。お、主人公やるやんけ意外と。よしよしよし、僕は見てくる。ヨウはここで待ってて。僕はありったけのヨウキを振り絞っていった。ヨウがガクガクとうなずく。僕は覚悟を決めると、真っ暗な廊下を奥へ向かって歩き始めた。うえ、息を殺して奥へと進んでいく。ゆっくりとゆっくりと、いつもより廊下が長く感じる。先に進めば進むほどその闇は深くなり、もう振り返っても妖の姿すら見えなかった。これなんかもう音切りそうみたいになってるの。これ見えない影に怯えながら、僕はようやく廊下の奥にたどり着いた。うわー、ちょっと待って。書庫への入り口を見て僕ははっと息を呑んだ。どうした？と扉が開いてる。やっぱ OBK がこれ来てますよ。これ OBK がこれね、キュッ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 がこれ来てますよ。これもうね、アメリカのお化け来てるよ。これドロンパ来てるよ。これもうバケラッタ来てるよ。そこに誰かいるのか。うわ、僕は恐る恐る扉に手をかけて中を覗き込んでみた。下へと続く階段はまるで地獄の入り口のように闇に座る。何も見えない。まいったなぁ。でも行くしかない。いや、ブレーカーは僕は仕方なく階段を降り始めた。こんな暗い中で、ね、うわぁ怖っみんなヘッドホンしてみて。これマジで怖すぎるんだけど。今ね、怖すぎてヘッドホンちょっと耳からずらしたもん。証拠につくとそっと中を覗き込んでみた。何も聞こえない。あたりは気味が悪いほど静まり返っている。しかしこの中に何かがいるかもしれないのだ。僕はしばらく身を固めてあたりの様子を伺った。だが何の気配もない。もしかしたら気のせいだったのかな。そうだまず電気だ。僕は暗い目の中で電気のスイッチを探した。ブレーカー同系統だったら電気つかないぞ。つかない。だが電気はつけない。ブレーカー上げろって最初にだからもうくそー、ここも停電か。とにかく中を調べよう。怖いけれど中がどうなっているのか確認しなきゃ。えい。僕はふるふる足を踏みしめながら書庫の中に入った。書庫の中は立ち並ぶ本棚のせいでまるで迷路なのだ。そんなに広いんだ。先は見えずさらに不安が募る。これ絶対さっきの鏡に何か映るパターンじゃん。これ朝に見てた鏡。それにしても書庫がこんなに広がったなんて。闇の中では無限に広がっているような気すらしてくる。やっぱり やめとけばよかったかな。うわ、その時不意に音がした。走っていった音。なんだ僕は慌てて音がした方を見た。しかしそこには闇だけが広がっている。今の足音じゃないか。ってことはやっぱり誰かいるのか。うわ、まただ。間違いない。誰かいる。
だ、誰だ、出てこい。僕は必死に叫んだ。なんだ何が起こったんだ。いきなり食中に音楽が響き渡った。どうして音楽が。そうか、あ、レコードだ。書庫の隅に古い蓄音機があったはず。ちょっと待って、蓄音機は何で動いてるの。地熱発電、あの、あれ、エフェクターみたいに9ボルト電池で動くとかそういうこと。それとも OBK が自分でレコード回してるのか、手で。きっとあれだ。僕は恐る恐る音のする方に向かった。僕はやっとのことで蓄音機のところまでたどり着く。慌ててレコードの針を上げた。途端に不気味な静寂が戻ってくる。思った通りだ。誰かが蓄音機のスイッチを入れてレコードを鳴らしたのだ。電気もないのに。くそ、一体誰の仕業なんだ。僕をからかってるのか。姿を見せろ。僕は大声でわめきながら後で読み渡した。だがその声は自分でもわかるほど震えている。うわ、怖え。その時、奥の方でかすかに音が聞こえた。誰だ。僕は音の方に向かって突進。うわ。しかし走り出した途端、僕は何かにつまずいて床に倒れ込んだ。うわっ、びっくりした。待って。あ、これはビッグラポンだ、これもね。いや、プレステやるね。いや、ちょっと今のはね、これ、いや、これみんな夢に出るよ、これ。目に飛び込んできた光景に僕は思わず硬直した。心臓に悪い、そうだね。倒れ込んだ僕の目の前に不気味な顔が。これまた出るか。いやー、それなるわ。僕は思わず絶叫した。出た。いや、やっぱり幽霊だ、幽霊だ。ん、あれ、え、さっきの田所さんの白目だったの、田所さんのあれ顔だったの。っていうか、図書館の床こんな、なんかもうあれなの。我に返った僕は声をかけた。え、冷静に暗闇で目を凝らす。それは幽霊ではなく田所さんだった。え、僕は転んだ先に田所さんが青め、ちょっと待って、これやったのカオルさん、カオルちゃんじゃないの、これもう今の感じから言うと、これカオルちゃんでしょ。ちょっと待って、あのさ、望月さんだっけ、死んだよね、とい、さ、あれも病死じゃないんじゃないの、実は。僕が転んだ先に田所さんが仰向けに倒れていたの。その顔を見てびっくりしたんだ。田所さんは倒れたままピクリと、うわ、死んでるの、もしかして。目は完全に裏返っており、あ、さっきの感じが、その体から力は抜けているように見えた。まさか死んでるのか。しっかりしてください。僕は田所さんの体を揺さぶると必死に声をかけた。あ、生きてた。僕の声が聞こえたのか、田所さんはうめき声を上げた。よかった、生きてる。一瞬死んでるのかと思った。あんな目回して、あ、あへ顔してたらね。田所さん、一体何が。僕は胸をなでろすと田所さんに事情を聞こうとした。ん、その時突然悲鳴が聞こえてきた。ようちゃん、あれは、よう、しまった。いやー、だから二人で来ようって言ったじゃん、もう。ようちゃん、なんなの、二人なら怖くないっしょ、もう。一人で待ってる方が怖いっしょ。まさかようの目に何か。よう、僕は大声で叫ぶと、一回目出して駆け出した。田所さんは、田所さんは、ああ、いた。暗闇の奥をよく見ると、玄関の前でヨウが座り込んでる。ヨウ、僕は大声で叫びながらヨウの元へ走った。大丈夫かヨウ、なんだ、指がビレたろ、あ、ビレたろ。ヨウはガタガタ震えていた。一体どうしたんだ。 OBK じゃん、これも。
いきなり誰かが私を突き飛ばして外に走ってのあーやっぱり地下室に誰かいたわけだ。バーッと走っていってようちゃん突き飛ばして逃げてったんだ。なんだって。僕は慌てて玄関を見た。開いてる。ここから逃げ出したのか。僕はすぐに外を見渡した。しかし真っ暗に何も見えない。闇が辺りを黒く塗りつぶしている。僕はその闇を前にしてただ立ち尽くすしかなかった。いやさっきのさ田所ちゃんのアヘ顔はちょっとねびっくりした。 急すぎて僕は用を落ち着かせ一緒に田所さんのところへ元へ向かった。あ電気ついた。幸い僕たちが呼びかけると田所さんは息を意識を取り戻した。田所さんもすごい顔してましたよ。もう弁護士のお姉さん白目ひんむきでしょ。もうあのなんかもう、ね、エロ漫画みたいな感じでしょ。しかもいや死体じゃなくてよかったね本当。いやあの時はもう完全にもう望月さんも殺されて田所さんもこれ絶対今殺されたと思ったけど田所さん生きてたね。よかったよかった、うん、幸い僕たちが呼びかけると田所さんは意識を取りました、うん、怪我も大したことなさそうだ。よかったよかった。僕たちは近くにあった椅子に、田所さんを襲わせて手当てすることでした、うん、空調もね電気も戻ってよかったね、うん、いったたったそれにしてもひどい目にあったわ。そう言いながら田所さんはうめいた。あーとにかく無事でよかったです。倒れているところを見つけたときは死んでるのかと思いました。あんな白目ひんむいて。やっぱり幽霊の仕業なのかしら。その時ヨウが不安そうにあたりを見渡しながら言った。それがどうも違うような感じなんだ。後で調べてみると電気がつかなかったのはブレーカー、ほらねブレーカーが落としちゃったみたい、あったせいだった。蓄音機はどうやって動かしたの。蓄音機って電気なくても動くの。手回しで、あそっか古い蓄音機だったら手回しで動くか。つか蓄音機は手回しだわ、ごめん。幽霊がブレーカーに細工するというのはどうもおかしいけど、そうだね。やはり誰かがいたのだ。それにしても気になることが出る。あの蓄音機が鳴った時、今冷静に考えてみるとあれは僕を田所さんのところに誘導しようとしていたような気がしてなるの。違う、田所さんは何て言ってんの。田所さん、誰に殴られたか分かりました。僕は尋ねた。いえ、職で仕事をしていたらいきなり後ろからガツンとやられたの。何にも分からなかったわ。手がかりなしか。一体何が目的なんだろう。誰が何のために。はあ、とにかくこの図書館は普通じゃない。謎の女性が現れたかと思えば今度はこんな騒ぎだ。やはり何か、いやもう出ようこれ、もう普通に。ああ田所さん、この図書館は一体どうなってるんですか。僕は思い切っていた。ろれつ回んなくなってきた。何よいきなり。だってどう考えたっておかしいじゃないですか。おかしい、おかしいですよ。変な女性が現れたりこんな騒ぎが起きたり普通じゃないです。もしかして何かわけでもあるんですか。しかし田所さんからは返事はなかった。無言のまま僕から目をそらしている、うん、うん、田所さんの様子は明らかにいつもと違っていて、やっぱ OBK か。いやでも OBK じゃないよな。何か隠しているのか。やっぱり何かあるんですね。教えてください、僕は叫んだ。田所さん、お願いです。本当のことが知りたいんです。わかったわ。できればあまり言いたくはなかったんだけど、田所さんはため息をつくとようやく口を開いた。